それではここでニュースをお伝えいたします。まずソビエト情勢ですが、今回のクーデターの背後には共産党があったとして、モスクワやレニングラードで党の建物が封鎖されたほか、各地で共産党の活動が非合法化されるなど、共産党解体の動きが進んでおります。で、そうした中、民主主義を守るために立ち上がり犠牲になった人々の追悼式が先ほどから始まっておりますので、水島記者に報告してもらいます。クレムリン宮殿前のマネージ広場は、クーデターへの抵抗で命を落とした3人の市民を追悼する人々で埋まりました。3人の遺体の入った棺の周りには、市民によって続々と花束が持ち寄られ、大勢の人々が哀悼の意を表しました。軍との衝突で死亡したのは、いずれもまだ若い男性たちでした。ゴルバチョフ大統領によって追悼の演説が行われ、ゴルバチョフ大統領は、3人の若者は民主主義を守るために命を落とした。その名前は永遠に歴史に刻み込まれると語りました。この後集会はモスクワ市内の目抜き通りを行進し、流血の現場、そして抵抗の砦となっていたロシア共和国最高会議の建物と行進が続いています。参加者の数は数万人規模、それも続々と増え続けています。それにもかかわらず追悼式は大きな混乱もなく、静かに厳かに行われています。3人の若者たちが命がけで守ろうとした民主主義、その言葉の重みを今多くの国民がかみしめています。ちょうど今行われております追悼式の模様をお伝えいたしました。ところでゴルバチョフ大統領はロシア共和国最高会議で23日演説して、主要ポストに改革派を起用した新しい閣僚人事を明らかにいたしました。で、この演説でゴルバチョフ大統領はまずクーデターに深く関わったパブロフ内閣の総辞職を発表し、 KGB 国家保安委員会の議長には新たにバカーチン元内相、国防省にシャポシニコフ国防次官、内相にロシア共和国のバランニコフ内相の起用を明らかにいたしました。またゴルバチョフ大統領は今後各共和国の協力を得て政権を維持していくため、連邦内閣に共和国の代表を入れた事実上の連立内閣を作ることを表明いたしました。一方ゴルバチョフ大統領はエリチン大統領との間でクーデターに関連した書類などが持ち出されるのを防ぐため、共産党の中央委員会本部を一時閉鎖することでも合意いたしました。で、共産党の活動を停止する動きは他の共和国へも広がりを見せておりまして、リトアニア共和国とモルドバ共和国では23日共産党を非合法とする決定が下されました。またエストニア共和国では国の機関や企業内における党の活動が禁止されたほか、タジク共和国も司法機関における党の活動を禁ずるなど、ソビエトを支配してきた共産党の解体が急速に進んでおります。で、今回のクーデター事件でエリチン大統領がゴルバチョフ大統領に対して立場を強めたと言われておりますけれども、23日のロシア共和国最高会議でのゴルバチョフ大統領の演説でも両者の力関係が逆転したことが強く印象付けられました。Вот Борис Николаевич мне сейчас, когда уже мы встретились, он дал краткое изложение заседания кабинета министров, но я его еще не читал. А вот почитать все. Одно ясно, что такой указ сразу после подписания договора будет, и он готовится. Товарищи, для разрядки разрешите подписать указ о приостановлении деятельности Российской Компартии. Борис Николаевич, Борис Николаевич, Борис Николаевич, в этом случае
вряд ли должен поддержать президента Бориса Николаевича, которого я уважаю и об этом. Мы должны тактично поблагодарить президента за выступление, за ответы на вопросы и будем считать, что это традиционными будут наши встречи. ところでクーデターが失敗した後のソビエトの指導体制についての各国の反応ですけれども、まずアメリカの政府高官らはエリツィン時代がやってきたとエリツィン大統領に最大限の賛辞を送っております。またドイツのゲンシャー外相は23日今後は個々の共和国とりわけロシア共和国のエリツィン大統領にソビエトの重心が移るだろうという見通しを述べました。さらにイギリスの新聞各紙は24日付の紙面でゴルバチョフ大統領がロシア共和国のエリツィン大統領との権力闘争に敗れつつあると一斉に報じ、エリツィン氏が優位に立ったと強調しております。でこうした中、イギリスのメージャー首相はソビエトに対する支援問題を協議するため G7 先進7カ国の代表者会議を開催しようと提案し、アメリカは受け入れを検討していると事実上開催に同意しております。次はピカソの絵画取引をめぐる疑惑です。でこの取引をめぐっては仲介した陶磁器販売会社の取締役が宗教団体の買い付け証明書を偽造していた疑いが持たれておりますけれども、警視庁は今日までにその偽造に関与していたとみられる奈良県天理市の元市議会議員から事情を聞きました。でこの取引疑惑は魚、瓶、コンポートというピカソの絵の取引をめぐるもので、三菱商事のルノワールの絵についても古物営業法違反の疑いが持たれている陶磁器販売会社立花の立花玲子取締役が売買の仲介をしておりました。で立花取締役はこの絵を東京都内の証券会社の社長に売り込む際、絵の価格を信用させるためにある宗教団体が30億円で買うという証明書を偽造していたものです。この証明書を偽造したとみられる時期に立花取締役は天理市の元市議会議員と頻繁に接触しており、警視庁ではこの元市議も偽造に関与していたものと見ております。で問題の絵については証券会社社長が19億円で買っており、警視庁では立花取締役に続いて元市議についても私文書偽造の疑いで捜査しておりますが、この元市議以前詐欺事件を起こして有罪判決を受けております。北方領土の色丹島と択捉島を訪れておりました今年の北方墓参団の第一班が今日根室の花咲港に戻ってまいりました。遺族98人を含む125人の北方墓参団の第一班は出発直後にソビエトの政変が伝えられるなど緊迫した中での墓参となりましたが、6日間の慰霊の旅を無事に終え、今日午前10時過ぎ全員元気に根室の花咲港に帰ってきました。途中悪天候などにより初めて墓参をするはずだった色丹島の能取などには入ることができませんでしたが、一行は色丹島と択捉島の合わせて4カ所を訪れました。昨日訪れた内墓では墓地に雑草が生い茂り当時の面影は全くありませんでしたが、遺族らは万感の思いを込めて肉親の霊に手を合わせていました。43年ぶりですか。43年です。23年に引き上げましたから、なんとも感激いっぱいで今月26日には第2班第3班が根室港を出港、国後島などで墓参をすることになっています。今年の墓参はクーデターが起きてしまったため心配されたんですけれども、予定通り行われております。さて台風12号は進路を大きく変えまして韓国南部を襲いましたが、土砂崩れや河川の氾濫が相次いで死者行方不明91人を出すなど大変大きな被害が出ております。で台風12号はすでに勢力が衰え朝鮮半島の西の海上に去りましたが、記録的な豪雨のため韓国南部の慶尚道を中心に土砂崩れや河川の氾濫が相次ぎ、全国で55人が死亡、36人が行方不明になっています。また壊れたり水に浸かった家屋は7000棟、被災者は合わせて3万人にも上っております。で次は国内ですが、今日昼前、三重県の志摩半島の海岸で泳いでおりました横浜の大学生3人が沖に流されて現在行方不明になっております。
今日午前11時10分ごろ、三重県志摩郡阿児町志島の一五浜海岸で泳いでいた神奈川大学の学生6人のうち3人が行方不明となり、現在警察や海上保安部などがヘリコプターや巡視艇で捜索を続けています。警察の調べによりますと、行方不明となっているのは横浜市にある神奈川大学2年生福崎浩二さん、細井博之さん、佐藤俊人さんの3人で、仲間と泳いでいるうち沖合200メートルのところで姿が見えなくなったということです。今日は3メートルほどの波で海は荒れており、泳いでいる人はわずかでした。さて今日24日は暦の上では暑さも収まる頃という意味の処暑を迎えましたが、東日本は文字通り秋近しを思わせるしのぎやすい一日になりました。ご覧のように梨も見事な実りを見せております。変わって大阪です。今日正午過ぎ、京都府阿美野町で海水浴に来ていた男性2人が高波にさらわれ行方不明となっています。今日午後0時半ごろ、竹野郡阿美野町の琴引浜海水浴場の沖合およそ50メートルで泳いでいた男性2人が高波にさらわれ行方がわからなくなったと警察に通報がありました。行方不明となっているのは神戸市の会社員大江岩尾さん24歳と同じく清永修一さん24歳の2人で、大江さんらは会社の同僚4人と海水浴に来ていました。現場は台風12号の影響でおよそ2メートルの高波となっていましたが、海水浴シーズンのピークも過ぎたことから監視員は出ていませんでした。三輪車をひたすら漕ぎ続け、体力と気力の限界に挑戦する三輪車耐久レースが今日から大津市で始まりました。この三輪車耐久レースは大津市の養護施設湘南学園が3年前から開催しているものです。レースは園内に設けられた1周300メートルのコースを30分、2時間、それに8時間、ただひたすらに走り続けるもので、今年は3種目に272人が参加しました。今日の滋賀県地方は最高気温が 32.2 度と蒸し暑く、頭から水をかぶり気合を入れる選手の姿も見られます。またレースに使用される三輪車は部品を補強し、サドルの高さを変えただけの子ども用の三輪車とあって故障が相次ぎ、選手たちは悪戦苦闘をしていました。変わって天気予報です。近畿地方、明日は各地とも晴れたり曇ったりの天気で、ところによってはにわか雨や雷があるでしょう。ニュースと天気予報をお伝えしました。今、新しい物語が始まる。JALのフロリダカリブ。フレッシュフルーティー月桂冠生酒、もぎたてなんだからね。Each time I try to write another love song、時が踊る、時と遊ぶ。街は夢、シティロマネスク、新ロマン大阪後楽園ホテル。
歯磨きはライオン。歯磨きの研磨剤がこれぐらいの大きさだとすると、クリニカの酵素はこんなに小さいんです。だから研磨剤では入りにくい歯の溝に酵素なら楽々と入り込んで歯垢を分解し落としやすくします。その上クリニカの酵素は一度きれいになった歯に再び歯垢がつくのを防ぎます。酵素が入っているのはクリニカだけ。クリニカ。Creativity challenges the human race to new heights. Dreams can make the impossible possible. いつも NEXT を考えています。小松。